今日はこれから、マレーシアに向かってまいります、シンガポールの隣が、マレーシアなのでこのようにバスを使って、数十分で、マレーシアに行くことができます、マレーシアで、まあ、今日ちょっと雨が降ってるんでね、ちょっと残念なところもありますが、どんなことがマレーシアで待ってるのか楽しみだと思います。それでは行ってまいります。See ya。わずか、10分程度で、シンガポールの、イミグレーションにやってまいりました。これからですね、イミグレーションを越えてから今度マレーシアのイミグレーションに向かっていきます。それで、マレーシアに入国ができる、そんな感じですね。で、カメラ禁止なんで、ここで一旦切ります。Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. 無事にマレーシアに入国できました。かなりの、ヘビーレインですね。これから、バスに乗って、予約してる宿に向かっていきたいと思います。 OKOn each and every day, the past is where it stays. Way back a year ago. これがマレーシアの景色でございます。こんな感じです。マレーシアの、情報バトルのエアビーにやってまいりました。自分はホテルを利用することが多いのですけども、たまにはこういうエアビーを、利用するのも安く泊まれて、またこんなに素晴らしい景色が見れるのでいいかと思います。さあ、マレーシアは、一泊だけなんですけども、思いっきり堪能できればなと思います。はい、それでは、こちらスンスンヘングバク邸にやってまいりました。久々のバク邸、楽しみです。では行ってまいります。それではまず、バク邸、というよくねシンガポールでも、食べたんですが、肉骨茶と書いて、まあ、豚肉の骨付きの部分ですよね。そこを昔の人たちは
捨ててた部分をうまく料理して、漢方などを入れて栄養のある料理に変えた料理と聞きました。まあこれはマレーシアスタイルだと思うのですが、まあちょっとあまり詳しくないのでごめんなさい。とりあえず食べていきたいと思います。いただきます。じゃあいただきます。多分湯葉でしょうね。で貝みたいのも入ってます。貝の味します。はい、これがお肉の部分ですね。いただきます。あっ、あ、うまいわ。豚の角煮の、ちょっとした漢方の味がするバージョンみたいな感じで、お肉が柔らかくて、美味しいですね。あ、うまっ。はい、ブラックソイソースにつけてみました。いただきます。あ、うまっ。やっぱりね、こうチリが入っているので、こうピリ辛がすごく美味しいです。さらに食欲増進する感じがいたしますね。うまっ。さあ、えのきも見えますね。えのきにマッシュルームですね、これね。豚の腸も入ってますね。はい、じゃあ腸もいただきます。うまい、まんまい。美味しいね。よいしょ。じゃあライスと一緒にいただきましょう。いい味してます。うわ、こっちの、レバーが見えますね。タンのレバー。じゃ最初レバーからいただきます。まさにレバー、おいしいです。これ肝臓だそうです。違う、これは腎臓だそうです。いただきます。じゃあ次、腎臓食べてみます。まあこんな感じかなって感じでした。バッテリーの方が美味しいな。ちょっと詳しくは分かりませんが、こんな、フルーツのジュースを買ってみました。いただきたいと思います。うわー、それでは乾杯。
うまっ。ほのかに甘くて、ほのかに甘くて、ものすごくいいバランスの取れた、フルーツのジュースだと思います。これでちょっと日本でも飲みたいと思いますね。売ってんのかな。うまい。はい、ごちそうさまでした。やっぱバクテ美味しかったな。肉骨茶と書いてあるように、やっぱりこう骨のある肉が入ってないとバクテにならないようです。で、食べた後の骨、これをテーブルの上に、置いていくのがなんか忍びないんですけども、これは、ホッケンスタイルだということで、まあ文化の違いなんでしょうね。まあそれも、いい勉強の一つになりました。ごちそうさまでした。セダー。 I know you told your friend you're not okay and tell me what's wrong and why you never said you felt that way and guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away but I've known you too long it hurts too